待ってろよ、サスケ。それにサクラが、その声は、やっと見つけたってばよ、サスケ。サスケ、こんなところにまで何の用だ。お前を連れ戻しに来た。子供のままだな、ナルト。お前にはほかげになるっていう夢があるんじゃなかったか。サスケ君。ナルト。早い。あの時のお前は俺の気まぐれによって助かった。けどな、今度は俺の気まぐれでお前は命を落とすんだぜ。この一人救えねえやつが木陰になんてなれるかよ。そうだろ、サスケ。サスケくん。ナルトくん。よく買わせたな。そういや、お前、なんで？つながり。え？君とさくらさんが必死にサスケくんを追うのは理由がある。サスケくんとのつながりを切るまいと、つなぎ止めておこうと必死になってる。僕にはそれがはっきりとはわからない。でも ナルトはサスケくんのこと兄弟みたいに思ってるから。あいつは俺の友達だから。やっとできたつながりだから。僕は君が手繰り寄せようとしているつながりってのを確かめてみたいんだ。サイ。そいつが俺の穴埋めか。またぬるいやつが入ったもんだな。なんだと。つながりに縛られるほど愚かなことはない。いくつものつながりは己を惑わせ、最も強い願い、思いを弱くする。
前は弱い。もし繋がりがあるとすればお前たちとではない。あるのは兄との憎しみという繋がりだけだ。お前たちとの繋がりは3年前のあの時に断ち切った。切れてね。うん、俺とお前のつながりは切れてねえ。たとえもしそれが切れそうだったとしても、何度でも手繰り寄せてまた結びつける。そうか、なら仕方ねえな。ナルト君、どんなにバラバラにされたってお前を木の葉に連れ戻す。戦闘開始。さっさと終わらせるか。お前はもう。これで限界か？何？
ナルト！なんてやつだ。今まで本気じゃなかったっていうのか。サスケ君。また。またった。ナルト。3年間必死に修行をして着いたんだ。そう簡単に諦めてたまるかよ。サスケ！ナルト。今度はさくら、お前も来るか。ナルト、サスケ君は必ず。絶対に連れ戻す。さくらちゃん、行くぜ！うまく合わせなさいよ、ナルト。行くわよ、ナルト。よっしゃ！殺される。
お前のつながりは切れてねえ。たとえもしそれが切れそうだったとしても、何度でも手繰り寄せてまた結びつける。こうして何度も俺の前に出てこられては、目障りだ。消えろ。そこまで。そろそろ次のアジトに向かうわ。遊びはそこまでにしておきなさい。オロチマル。ナルト君、これでわかったでしょ。君でもサスケ君に遠く及ばない。サスケ君を連れ戻すなど夢のまた夢。くだらない思いなどサスケ君には届かない。せいぜい覚めない夢でも見てもがき苦しみなさい。君はここで諦めるんですか？ナルト君、君が言うつながりってこの程度のものですか？サイ、今までの君の行動、そして言葉、あれは全部嘘だったんですか？嘘なんかじゃねえ。だったら僕に教えてください。君が求めるつながりがどういうものなのか。それが分かるまで僕は君についていきます。たとえ嫌だって言われてもね。サイ、ありがとう。だってばよ。ここからだな。そうか、サスケはダメだったか。それで俺たちは諦めねえ。諦めないか。だがサスケの近くには常にオロチマルがいる。それは大きな危険がつきまとうということだ。仮にオロチマルを抑えたとしても、サスケがお前たちの話を聞く保証はない。決して楽な道ではない。
今回は失敗しちまったけど、でも今度は違う。今度は俺とさくらちゃん二人だけじゃねえ、サイもいる。サスケへの道がどんなにきつい道だとしても、俺たちは突き進んでやる。3年経っても変わらない思いか。その強い意志がある限り、お前たちは挑み続け、いかなる邪魔が入ろうとも、お前たちは越えていくのだろうな。いいだろう。ナルト、サクラ、サイ、五代目ホカゲとしてお前たちに特別任務を与える。特別任務？いいか、この任務に期限はない。だが途中でやめることは許されない。そして失敗も許されない。辛く厳しい任務だ。しかしお前たちならできる。ウチハサスケを連れ戻してこい。お前たちの手で必ずな。師匠、わかったな。